奏していただいたりとか、裏でもこうスタッフさんとして市船の生徒さんたち、見えないところでもめちゃくちゃ頑張ってましたね。動いていただいておりました。ありがとうございます。さあ、市船の市立船橋高校の吹奏楽部の皆さんと1曲お届けしていきたいと思うんですが、もうちょっとね準備の方かかりそうです。手紙という曲をお届けしていきますが、こうね50周年、船橋市場が50周年ということで、そのまた未来に向けてもつなげていきたいと思います。ギターもうちょっと上げてもいいですか？アルペジオで弾きたいですね。もうちょっとギターをいただけると、こっちで上げた方がいいですか？こうかな。さあ、ドドンパ祭り間もなく終わってしまいます。そうなんですよ。寂しい言い方しない方がいいのかな。でももうそうなんですよ。フィナーレとなってまいりました。裏方でずっと頑張ってくれた市船の吹奏楽部の皆さんと、今日ですね演奏させていただきましたミュージシャンのみんなでお送りたいと思います。ここまで来た50年とこれから先に行く50年続けていけるように、素敵なこの市場をみんなで盛り上げていきたいと思います。それでは全員で歌います。手紙聞いてください。今
ありがとうございました。さあ、ここで閉会宣言となります。閉会宣言の後はみんなで歌を歌ってこの市場のイベントを締めたいと思います。閉会宣言はこの大会実行委員長でございます松丸博信でございます。ではお願いします。本日はご来場いただき誠にありがとうございます。船橋市場生まれて50年、今後50年も皆様に親しまれ愛される市場を目指して頑張っていきますのでよろしくお願いします。今日は本当にありがとうございました。さあ、それでは松丸実行委員長も共に、そして小松さん率いる皆様と市立船橋高等学校の皆さん、そして会場の皆さん一緒に歌いましょう。さあ、歌は何にしましょうか。風になりたいがいいかな。はい、ありがとうございます。100年への思いを込めて。準備大丈夫？大丈夫ですか？大丈夫かな？はい、じゃあみんなで歌っていきましょう。風になりたい。さあ、皆さんきっとご存知だと思いますので、手拍子しながら一緒に歌いながらぜひ楽しんでいきたいと思います。風になりたい。皆さんどうもありがとうございました。以上をもちまして船橋市場50周年だよ全員集合50年分の感謝を込めて全てのプログラムを終了とさせていただきます。今日は皆さん本当にありがとうございました。100年で集合できるよう思いを込めてさようなら。
には十分にご注意くださいませ。なお本日購入された生ものお野菜などは管理にご自身で十分にお気をつけいただきますようお願いいたします。なお来週は東京ベイララポートにおきまして船橋のブランド産品野菜の